マンディ地域圏セーヌマリティーーのコミューンセーヌ川に面する、この町は、1959年に開通した吊り橋の、タンカルビル橋で知られている。ブクルドセーヌノルマンド地域圏自然公園の一部となっている。町は蛇行するセーヌ川の右岸に位置している。ブルイセレス川を含む、消火栓がタンカルビルでセーヌ川に合流する。 タンカルビル運河はここからルアーブルまでをつなぐ。地名は1103年に記された人名、タンカルビラのウィレル,ルムス、1105年のオペットタンカーティビラム、1114年のポーチュスタンカーデバレ、12世紀初頭のタンカーディ、ビラによって証明されている。ゲルマン語起源の人名、タンクレードよりも同じく人名である。 タンカールの方が由来である可能性が高く、古いノルマンディの地名によく登場するビルよりも人名が先行した地名で、タンカールの領地を意味している。2017年時点のコミューンの人口は1284人で、2012年、当時の人口より6.14%減少した参照元、1962年から1999年までは、複数コミューンに、 住所登録をする者の,の重複分を除いた者。それ以降は、当該コミューンの人口統計による者。1999年まで、イヘス、カジニー、2006年以降は NSEE。ありがとうございます。